注意、リファレンスナンバー780-99をご紹介いたします。サンチュールとはフランス語でベルトの意味を持っており、リューズをケース内側に配置することで完全に左右対称なフォルムを実現しています。本日ご紹介する時計は1970年代に製造され、文字盤はホワイトでローマ数字が配されています。12時位置下にはカルティエ、6時位置下にはパリの表記があります。ケース素材は 18K イエローゴールド、ケース径はオクタゴン型、ケース径は縦 27.4mm、 横 27.2mm、 厚さ 7mm になっています。針はバトン針を採用しています。カルティエのサンチュールは人気が高く、製造された本数も少ないため希少性の高い一品です。